はい、皆様、おはようございます。空気をデザインする会社、エアコレクトです。先日、私、東京の方に、ティーバックジャパンって言ってですね、コロナ禍でしばらくなかったんですけども、年に1回あった空調の国内最大の展示会に行ってまいりまして、その中でですね、ダイキンのリソラ、いいのが出てましたね。かっこいい和風の感じでありまして、展示用だったかもしれないんですが、どんどんリソラ、いろんなパネル出てきてます。昔ね、僕エアコンデコったりしてたんですが、やっと時代が俺に落ち着いてきてかみたいなね、ありますが、ぜひリソラおすすめですので、リソラ欲しい方はエアコレクト